斉月です。本日はですね、不眠症改善で効果があったことランキング。皆さんどうですか？不眠症。辛くないですか？寝たい時に寝れない思いありますよね。僕めっちゃ苦しんだんですよ。で、多分人よりかなり金をかけたり、時間をかけたり、労力をかけました。きっかけ背景など、コロナ禍以降バグって明らかに不眠傾向になる。そこから不眠をちゃんと改善しようとし始めたっていうことです。ガチでやったことをまとめておきました。まず室内エアロバイク15万くらいしたかな ?10 万くらいしたかな忘れたけど。以降ジムとかテニスとかで運動でまた言ってしまえば運動です。でもただクソデカエアロバイクで運動もしてたよとかそういう話です。針治療ってことで、これね、SKJ の動画で結構言うんですけども、僕たくさん体に針を打って、こういう細い針、体に打って、不眠を治すっていう針治療をしました。体に打って、不眠を治すっていう針治療をしました。総額マジで100万くらいかかってると思う。針治療だけで。余裕でかかってるな。もう数えたくない。怖いんで。はい。ってくらい、針治療しました。3番、睡眠外来への通院ってことで、こちらもう保険適用されるようなちゃんとした睡眠外来にも通いまして、そこに行って、一泊検査入院して脳波計とかつけて、とかっていうのもやったことあります。これマジです。はい。高級寝具の導入ってことでね、一度案件でご提供いただいた、ご紹介させていただいたブレインスリープのマットレスとかね、その後も新しい枕とか買ったり、ご提供であれいただいたんですけど、今も使ってますし、結構いい値段するマットレスなんですよ。はい。カフェインを15時以降取らないってことで、コーヒーとかレッドブルとかあるじゃないですか。コーヒー大好きなんでよく飲むんですけども、あれをこう15時より後ろにはもう、取らない。夜寝れなくなっちゃうからっていう生活をめっちゃ続けました。早めの入浴。これ入浴ってお風呂に浸かるってことね。シャワーで洗っておしまいとかじゃなくて、ちゃんと入浴して、そうするとよく寝れるっていう、スタンフォード式睡眠みたいな流行った本があるんですけど、だいたいこの1から6を順位付けしていく形となります。早速第5位なんですけれども、こちら、カフェイン立ち。もう6時とかに起きたら最初にもうブラックコーヒーを飲むんですけれども、15時以降に飲むのをやめたらめちゃくちゃ寝れるようになりました。っていうのもこれちょっと背景があって、タバコとコーヒー好きなんですよ。好きだったんですよ、ずっと。タバコを数年やめてるんですけど、タバコとコーヒーっていう組み合わせをずっとやってたから、タバコは吸わないけど、コーヒーを飲んだらタバコ吸った気になるなっていう時期がありまして、もうタバコが吸いたくなるたんびにコーヒー飲んでたんですよ。カフェインってコーヒーだけに入ってると思いきやそうでもなくて、緑茶とか、抹茶とかにめちゃくちゃ入ってたりとか。俺ね、15時以降はもうルイボスティーとか、蕎麦茶とかそういうなんかばあちゃんみたいな飲み物とかをほんと飲むんですよ。ばあちゃんみたいな飲み物とかをほんと飲むんですよ。第4位ということで、はい、こちら。入浴。これもまあまあ効果があったかな。カフェイン出しも入浴もそうなんだけども、コスパ良くない？ちょっと我慢するとか、ちょっとお風呂入るだから、大きく持ち出すことがないという意味で、コストパフォーマンスがいい的な意味で、ランキングインさせております。で、第3位、こちら。痩せる運動ってことでね、不眠症の改善なのになんで痩せるっていう話になると思うんですけれども、いびきありますよね、皆さん。寝てる時にいびきをかく人っていうのは、いびきをかく理由って2つあるんです。1つが遺伝。体の構造上、どうしてもいびきをかいちゃうみたいな、で、8割くらいの原因が肥満だそうです。これね、悲しい。デブはいびきかきそうだよね。デブはいびきかきそうだよね。痩せてる人でいびきかいてる人あんまいないじゃん。痩せてる人で多分いびきかいてる人は、本当に体の構造なの。で、大体いびきかくやつはデブです。いびきってどういう状態かというと、みたいな感じで空気が狭まって、通る時に音が鳴るじゃん。ってことはだよ。いびきをかいているということは、体のどこかでこういう狭い場所を無理やり通してるからいびきが鳴るっていうメカニズムっぽいんですよ。だから多分、太ってる人は脂肪が多くてとか、狭まってて、いびきをかいてて、いびきをかくってことは圧力がかかるから、圧力がかかる分、息が吸いづらくて、呼吸がしづらくて、酸素が行きづらくて、眠れなくなる。眠った気がしないっていうのがロジックなんです。だから、不眠症のためにやんなきゃいけないことは痩せることなんです。結果的に。みたいな感じで、はい、第3位は痩せるだと思いました。僕別に今も超痩せてるわけじゃないんですけども、マックスの時、ちょうどこのコロナのやばい時から比べると、多分8キロくらいは痩せてて、今実はいびきあんまりかかないんです。
ってことで、その時よりは痩せたから、まだマシっていうことで、で、実際ね、効果あるんですよ。第2位、睡眠外来への通院。これはね、効果めちゃくちゃあったんじゃないかな。一番はやっぱ知識がつきました。いびきと思ったよりやばかったなとか。で、睡眠外来に通院して結局検査入院で1泊2日とかやったり、そう、マスク。寝る時にマスクをつけて、吸おうとしてる時には息を吹き込んでくれて、みたいなね、マスクをね、お借りして、結局、そのマスクは1ヶ月使って、お返しして、君だったら大丈夫でしょ。大丈夫だと思うよ。みたいなところまで行ったので、自分は本当に睡眠時無呼吸症候群なのかどうか、予備軍なのか、何をするべきなのかっていうところが、本当によく分かったので、睡眠外来へ通う、睡眠特化型の病院さんに通うっていうのは、思ってる以上にやっぱありですね。栄えある第1位、こちらです。全然関係ない耳鼻科への通院。全然関係ない耳鼻科への通院。これごめんなさい。第1位、耳鼻科です。風邪ひいた後から蓄膿症っていうのになっちゃって、だから言ってしまえば鼻が通りやすくする、膿を取ったりする薬を、飲んでるんですよ。そしたらね、めちゃ寝れるようになって。そう。いろいろやってきたんですよ。ちゃんとね。全部やってきたんですけども、僕は、もうあまりにも鼻が悪くて、鼻が悪いせいであんまり息が吸えてなくて、あんまり息が吸えてないから、寝た気しないっていうところがあって、だから俺結果的に普通に耳鼻科に行って鼻を治すことが不眠症改善に一番つながっちゃいました。申し訳ございません。いや、お前それずるだろって言われると思いますけども、ここで僕が伝えたかったのは何かと言いますと、皆さんにも寝れない原因があります。これ当たり前です。で、寝れない原因は意外といろんなところがあります。カフェインだったり、入浴だったり、運動だったり、睡眠外来で原因を特定するべきことだったり、僕の場合は鼻だった、実は。鼻っていう選択肢は本当になかったんですよ。本当に人より鼻がめちゃくちゃ悪いっていうことが分かってなくて、で鼻を治していったら結果的に寝れるみたいな。だからみんなも思わぬところに、原因があるかもしれなくて、その原因を特定できたら、もうめちゃくちゃ一気に改善するから、そう、今日俺いろんなところに金かけたけど、実は鼻が原因だったっていうこともあるから、それは俺もあるかもって思ってくれた人に届いてくれれば、その人の睡眠が改善できるなと思って、この動画を出したいと思います。最後ですね、ランク外っていうことで、こちら、鍼治療と高級寝具ということで、これは触れておかなきゃいけないと思うんで、鍼治療をなんでランクインしなかったかというとですね、コスパが悪かったんじゃないかなっていうことです。値段が高いですね。はい。針に結局100万くらい多分かかったと思うんですけども、先言っときます。効果はね、バチクソありました。俺ずっと鍼治療のおかげで眠れるようになって、コロナ禍振り返ると絶対鍼治療がなければ、俺はもっとえぐい、寝れてなかったなって思うんですけども、これね、結果的にだよ。やんなきゃわかんなかったからね。1から5位をしっかり、運動したり入浴したりっていうところをちゃんとして、原因を特定してっていうのをやっていけば、針じゃなくてもいいんだけど、課金することによってアプローチできるのが鍼治療だったなって今だから思います。即効性というか、今すぐ金とか時間をかけてもいいから、睡眠を改善したいっていう人は鍼治療逆にめっちゃいいと思いますよ。ランク外ってほどではありません。むしろ、金かけていい人だったら、鍼治療はめちゃくちゃおすすめになるんで、すごくお金に比重を置いた場合は、ランク外とさせていただいたというイメージでございます。そして、高級寝具についてということで、はっきり言います。第0位です。はっきり言います。第0位です。いただいた、寝具でもう、ずっと寝てるんですよ。効果めちゃくちゃあります。本当に。使い始めた最初はマジで一気によく寝れるようになって、それからもうずーっとそのマットレスで寝ちゃってるから、もう俺はいただいたマットレス以外ではもう生活できてないのよ。だから、これランク外としたんですけれども、一番効果があったのは寝具です。はっきり言って。一番効果があったのは寝具です。はっきり言って。もう俺あれなしでは寝れなくなってるんで、そう。ただ、じゃあ、再活今寝てるやつ以外のマットレスで寝れないのかって言われたら、余裕で寝れます。1回くらいは余裕で寝れますよ。1、2回余裕で寝れるんだけども、やっぱ毎日使ってて当たり前になっちゃってるから、それのマットレス以外でずっと毎日寝るイメージがつかなくて、計測不能っていう感じ。今から1ヶ月マットレスじゃないやつで寝てくれって言われたら、そこからだんだん不眠傾向になっていったら、不眠でしたって言えるんだけど、でもちょっとそんなきついことできないんで、すいません、許してください。
一番効果あったのは高級寝具でした。